はいどうも、ケイキングです。今日ですね、北斗の拳、北斗リバイブやっていきましょうということで、光る喜び、やっていこう。チケット400枚あります。で、今回は300くらいですかね、使いたいなと思います。転生石ガチャ、回していきましょう。で、俺ね、剣士コンプしてるんですよ。で、まあ、欲しいやつ、まあ、7になってないやつですかね。シャーザンとかさ。まあ、ジャギとか。まあ、そういうのが欲しいですかね。まあ、ケージのさ、もうガチャ近づいてますから。まあ、ここ準備運動みたいなもんですかね。じゃあ、行きましょう。はい、引いていきます。ガンガン行きましょう。これより我ら、修羅に入る。光った。まあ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 、オッケーオッケー。特に言うことない。ただ俺ね、ダイヤ気に入ってるんですよ。なんでアイコンってかさ、あれはダイヤにしてます。まあ、ヒョウはね、おっしゃになってます。お、いいね。いや、今回さ、経絡解放。剣を来てくれたら最高だったんですけどね。あ、シャーザンはいいね。シャーザン嬉しい。まあ一応見とこうか。さあどんどん行きましょう。まあ UR は当たりっすからね。おお、トキ、トキ兄さん。まあ、演出も楽しみつつ。まあ、ハートはね、なんかよく見るよね。このガチャじゃなくても見るよね。ユダだよーん。久しぶりやね。ユダね、もう錬気闘図外しちゃったんすよね。もう俺外してます。あ、いいね。カイゼルはね、カイゼルが出た時、最初にね。あの時楽しかったよね。はい、なんと最後の章。UR は結構出てる。まあ、こんだけ光れ楽しいっすけどね。刑事さ、この出た時ここねの演出どうなんすかね。コンコンガーンっていうあれっすかね。やっぱり、まあ、縄文突破でもいいよね。さあ一発目、お、来るね。 UR 来るね。カーネンね。まあ、結構使ってましたよ。なかなか良かったよね。全体攻撃で。覚醒すれば全体攻撃だね。カーネンは。さあ、いい感じに UR 来てますよ。特攻隊長。ちょっとさ、なんかロード長いなと思ったら特攻隊長できた。まあ気象の方が当たりっていうのもあるよね。ちょっとこれ刑事のためにためとこうよ。これはい、カーネル。まあ一回出たやつは飛ばしてきます。まあ出てないけどこいつは飛ばすわ。さあ一発目飛ばすわ。ふうはー、いいね。シャチはいい。
まあ、星穴になってます。レイ、まあいい感じに UR は来てます。お、バスクアピールしてくるやん。バスクは星穴になってます。で、シンね、力こそが正義、いい時代になったものだ。で、刑事こそが正義になるわけやね。もうそれは間違いないですよね。花の刑事こそが正義、いい時代になったものだ。いや、素材がきついっす。まあ、キャラゲットとかね、大喜利はまあ別にいいんですが、素材がきついんすよね。お、バスク来るね。経絡分来るね、これ。かけら貯めとこ、バスクの。いや、今回来てればまだ戦えたと思うんですよ。たださ、まあいつかは分かんないんですが、その解放になった時さ、もう遅いよね。その頃には遅いんですよ。今ならまだね、間に合った、バスクは。あ、剣王、剣王もね、今ならまだいけたかもしれない。剣王はきついか。さあ、カーネル UR でもいい感じ。男隊長、ウキウキして飛んできたやん。ただかっこいいよね、奥義かっこいいんですけどね。おお、いいね。まだね、あの星7なってないんですよ。当たりです、これは。あ、ジャギー大当たり。そう、勝っちゃいいんよ、勝てばいい。はい、どんどん行きましょう。剣王、ユダ、そしてハンはね、もうなってます。重いね、重い。落ち着いたね、今ね。さあ、トキ来て、レイね。あと130連くらいかな。さあ、ラストだけ。おー、アインか。ユアラ結構来てますね。さあ、しょっぱな。おそろうじゃね。さあ、次。あ、気象がうまいね、これ。ね、これ気象うまいっすね。気象やっぱね、足りないんですよ。さあ、ラスト。ファルコ。
ファルコはね、一回も使ってないです。使ったことないです。103サーバーでも使ったことないです。反巨大いいよね。まだね、あの、星7になってないです。ああ、いいね。はい。まあ、飛ばしましょう。UR はいい感じ。まあ、欲しいのも手に入ってる感じですね。いいね、しょっぱな。スペード来て。剣を来て。その下は交流来て。はい、時が来て。あと70連引きます。レイ来て、クラブ来て、お、いいね、いいね、光る、光るね。光る喜び。いらん、いらん、いらん、いらん。さあ、次。落ちました。なんで、まあ、何が当たったか分からないです。まあ、行きましょう。残り50連。行きたいなと思います。最初410枚ありましたっけ？で、まあ、310連かな。さあ、光る光る。残り40連。なんかいろいろかけら手に入ったね。これは大当たり。シャザン。星7になってない UR は当たり。なってます。さあ、ラスト。OK、次行こう。残り20連。まあ、この食料も大事ですけどね。剣速大事ですからね。はい、じゃあラスト。時兄さん、まあ、星7になってます。おー、で不動ね。 UR 結構来たね。気象が18か。はい、ということで今回はここで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。